な情報を調べたところ、この橋の手前のところ、この道を進むそうです。行けんのか。うわ、これはかなりアドベンチャーだな。うわ、ちょっとゆっくりですね、進んでいきますね、行けるところまで。大丈夫か、いきなりポコッと穴開いたりしないような。普通に行くのはかなり厳しいね。ところでバックモニター動いてるような。組まれそうだ、組まれたらおしまいだ。そろそろ円形校舎の近くにあるはずなんだが、うん、やばい、なんかやばい音した。この辺だと思うんだけどな。聞くんならやっぱり冬とか秋だよな。ここまで来たら U ターンできそうだ、ラッキーなことに。いけるか。これ橋だよな。いや、橋か。大丈夫か。落ちるんじゃないか、さすがに。頼むぞ。落ちたら終わりだ。ちょっとここで一回これ
戻ろう。いや心霊スポット云々っていうよりも別の意味で怖いね。円形格子はちょっと無理だと思います、波の人間には。いやまたちょっと日を改めてですね、カロンの円形格子探索したいと思います。いや期待してみてくださったリスナーの皆さん、すいませんでした。さすがにですね、身の危険を感じますね。熊に襲われるんじゃないかっていうのと、埋まって出れなくなるんじゃないかっていうのと、まあ心霊スポットとしても有名なんですけれども、いや幽霊よりもね熊の方が怖いよ。この感じがいいですよね、現地調査シリーズは。それではまた、お会いしましょう。